キャンプファイヤーの使い方。まずここに燃料を入れます。木材か石炭が燃料になります。石炭の方が燃費はいいです。ゆで卵に必要な道具は調理鍋。ここにチェックが入ると作れるようになります。左上に、食料、飲む、化学薬品のタブがあり、食料を選びます。作りたいものを選び材料を準備。右が必要な数。左が持っている数。作る数を決めたら調理するをクリック。左下に今作っているものが表示されます。出来上がったものは右の出力に溜まっていきます。できたら左クリックするとその場で食べることもできます。最後に作り終えたら、燃料節約のためにオフにすることを忘れずに。